やっぱつらいわ、正月明け。よー、ブリーダー。今回は新春ということで、ある Vtuber のモノマネをしているんだが、誰かわかるかな？あ、いっけね。年末のミックスアップを見れなかったから見てみるか。今日はですね、すごく楽しみにしていたので、3ヶ月前ぐらいに買ったパンのスリッパを、スタジオに入って履いてるんですけれども、誰も気づいてくれなくてちょっと寂しいなっていう思いです。私服屋さん息子だ。優勝したミトさんには、初代二次三次大清楚の称号が付与されます。おめでとうございます。いや、当然の結果ですよね、本当に。やっぱりやるまでもなかったなっていう。やってくれるじゃねえか、サブカルクソ女。クワさん、みんな行きます。ダメだぞ、お前は岩永。岩。おつくれ。